はいどうもこんにちは、ケンヨフロケンです。今日はね、こちらハリオのコーヒーサイフォンテクニカをね、購入したので紹介したいと思います。こちらは2杯用のものになっていて、まあ、これ以外に3杯用、5杯用っていうのがあるんですけども、まあ、僕のね、用途に合わせて、まあ、2杯用のこちらを購入しました。まずはね、この中にどんなものが入っているか紹介したいと思います。こちらを開けると、よいしょ、こんな感じでね、おお、かっこいいサイフォンの、まあ、抽出器具っていうかね、が入っています。あとは、まあ、付属品としてはね、計量カップ兼マドラー、はい、アルコールランプですね。アルコールランプが入ってますね。改めて内容物確認しようと思います。まずね、こちら本体の、まあ、スタンド、この部分ですね、スタンドとフラスコ、それからね、ロート、あとこちらですね、蓋なんですけども、蓋でと、かつこのね、ロートの奥台になってます。で、それから、アルコールランプですね。これはまあ風防がついているので、まあ、ここのキャップの中に、まあ、芯などが入っている状態です。こちらが、まあ、フィルターというかろ過器ですね。で、こちらねが、メジャースプーン兼、まあ、こちらが、ね、竹べらなんですかね、こう混ぜるためのヘラかなと思うんですけども、これはね、使いにくいっていう風にね、僕のあのサイフォンの師匠さんが言ってたので、まあ、僕はね、別途竹べらをね、購入しました。あの、アルコールランプの燃料は入っていません。なので僕はね、今回こちら別途ね、アルコールの燃料を買ってきました。まあ、これはね、ドラッグストアとかホームセンターにも売ってますし、あとね、Amazon でも注文することができるかと思います。ではね、早速、まあ、作っていこうと思うんですけども、まあ、こういうね、食品の関係のものなので、ね、一度ね、洗ってからやろうと思います。それから、ろ過器のこのネムのフィルター。で、こちらも一回、あの、煮沸消毒してね、洗うようにしたいと思います。それでは、ね、準備していきます。今ね、フィルターを煮沸消毒中なんですけども、その間にね、こちら、アルコールランプの準備をしていこうと思います。まずこちらにね、燃料を入れていこうと思います。はい、若干こぼれてますね。はい、燃料入れました。まあ、若干ね、こぼれたんですけども、ちょっとね、拭いたら、まあ、アルコールなんでね、すぐね、飛んでいきました。匂いに関しては、そんな特にね、アルコール臭いってこともない感じですね。で、この芯なんですけども、まあ、このね、ヘリから3ミリぐらい出るぐらいのね、を出しておくといいそうです。では早速ね、火をつけたいと思います。来ましたね。で、説明書によると、このね、炎の出てる量なんですけども、まあ、ここから、このヘリから4センチ以内が目安だったので、まあ、ちょうどいいかなっていう感じです。はい、そしてね、これの火の消し方なんですけども、この付属のキャップをこうかぶせてあげることによって、すぐに火が消えます。はい、アルコールランプはね、以上なので、準備していこうと思います。はい、それではね、やっていこうと思います。まずはね、こちら、フィルターのね、取り付けからやっていきます。フィルターの取り付けは、まあ、このロートに、まあ、このチェーンの部分を通して、で、なんとなくね、こう、フィルターを中央に寄せてから、ここを引っ張ります。このボールの部分をね。で、すると、ここにね、見えるかな、フックがね、あるんですけども、これをね、ロートの先っぽにね、引っ掛けます。で、あとはこれを見て、まあ、真ん中に来るように、こう調整してあげるって感じです。うん、中央に来ましたね。で、一旦ね、このスタンド置いときます。で、次にね、お湯をね、ここで沸かしていくんですけども、まずね、最初に注意点があります。それ何かっていうと、このロートのここが濡れてると、まあね、この急に火にかけた時に割れる恐れがあるので、しっかりね、この拭いてください。内側はね、濡れてても大丈夫です。で、ここにお湯を入れていきます。お湯はね、沸いたものにね、ベッド用意して入れるといいでしょう。で、今回は、2杯分なので 240cc 入れます。今回ね、スケールを使って測っておきますね。はい、それではね、ランプに火をつけていきますね。まあ、アルコールのね、火の強さを先ほど調整したので、まあ、先ほどのままでいいかと思います。で、これがね、沸騰するまでね、置いておきます。
で沸騰の目安なんですけども、このロートをまあ斜めに刺して、でそうするとね、このボールのところからねポコポコって沸騰してくると思うんですけども、まあ、それがね沸騰のサインですね。はい、でこの待ってる間にじゃあ粉用意しましょう。はい、今回は 240cc のお湯に対して 20g の、ね、豆を使っていきたいと思います。でね、こちらも中挽きぐらいに引いたものになります。これを、ね、入れていきます。で今回はね、付属のこのアルコールランプを使ってるんですけども、まあ、このアルコールランプの他に、電気の線を与えるビームヒーターとか、あとはね、ガスのバーナーっていうのもあります。まあ、ゆくゆくはね、まあ、ガスバーナーをね、買おうかなと思ってるんですけども、まあ、最初はね、この付属のものから使っていきます。はい、じゃ沸騰してきたので、まあ、こう混ぜて、温度を均一にしながら、ね、やっていこうと思います。じゃあ、ね、いきます。はめるとだんだんお湯がね上に上がっていくと思います。で上がってきたらこれをね混ぜますね。はい、タイマーも始めておきます。これで混ぜた後にだいたい30秒ぐらい置きます。まあ、30秒か40秒くらいかですかね。で、うまくこうやってね、攪拌できてると、上に泡の層、でそして豆の層、そしてお湯の層、まあコーヒーの層がね、3つに分かれてるんですけども、まあ、これがね、うん、うまくいってるんじゃないかなと思います。はい、30秒経ったので、火から離します。そしてね、軽く、ね、混ぜてあげます。はい、これでどうかな？うまくできるかな？ね、火から離してあげると、まあ、こちらの、ね、気圧が下がってくるのでそれに応じて、まあ、コーヒー豆もどんどんね、コーヒーもねどんどん下がっていきます。あ、結構上手にできたかな。はい、できましたね。で一応ね、ライクロモランプをね火を止めておきます。目安の一つですね。まあ、これができてるからね完璧ってわけじゃないんですけども、ここの真ん中の豆がねドーム状になると、まあ、比較的うまくできてるっていうふうにね、言われています。じゃあ、ここね、クローズアップして見てみましょう。はい、こんな感じでね、うん、ドーム状になってます。こんもりしてるね。はい、じゃあね、早速飲んでみようと思います。熱いのでね、気をつけてね、作業しましょうね。はい。よいしょ。はい。でね、軽く混ぜていただきますね。はい、で最後なんですけど結構熱いんでね気をつけてみましょう。うん、いただきます。うん、香りすごい。あー、おいしい。あ、おいしい。あ、すごく美味しい。あの香りがやっぱね、ドリップとはちょっと違う、すごいしっかりね香りが出てる感じがしますね。あ、美味しい。はい、ということが今回の動画以上になります。もしねサイフォンに興味のある方はぜひね検討してみてはいかがでしょうか。この商品のね購入リンクはね下の概要欄に貼ってますので、ぜひチェックしてください。はい、そしてねこの動画を気に入った方はぜひグッドボタン、それからチャンネル登録していただけるととっても嬉しいです。それではまた次回、バイバイ。